観音崎公園には戦没船員の碑があります。こちらは太平洋戦争に巻き込まれ命を落とした一般の商船や漁船の船員たちを慰霊するために作られました。この戦いで命を落とした一般の船員たちは6万人を超え、その数は軍人の数を上回ると言われています。それと同時に多くの若者たちが犠牲になりました。